ウィンチケットミッドナイト競輪、今夜は前橋 F2 ウィンチケット杯2日目をお送りします。皆さんよろしくお願いします。よろしくお願いします。やーい、お元気、すごいテンションだ。本日のゲストをご紹介していきま す、まずはトータルテンボスのお二人です。よいしょよいしょ、よろしくお願いします。アニマル探偵団だ。そして森崎智美さんです。お願いします。お願いします。そして初出演のゆらあかりさんです。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。1番から鈴木みのり選手、以下ご覧の7名です。2着前、あの 1、2番を1着にして1、2、3を2着にして3、4、5を3着にしてます。卑猥な絵描いてんじゃねえ。卑猥じゃねえ。本当力こぶ、俺といえばだろ、ね、この力こぶは。いや力こぶはもう、そう、私のね、真似してんだよ。ありがとうございます。俺の森崎さんいきますか。はい、森崎はこちらです。1から、2、3の前とちょっと、はい、前でいきました。いい買い方かも、前はね。何来るか分かんない。26歳の子たちをちょっと軸に。で、あとちょっと間違えて 1、2、3 ボックスも買っておりました。だいぶ熱く、熱いな、1、2、3、ね。熱いです、1、2、3来てくれたら。いやでも本当に3着それ以外来たらでかいね。そうですね、来てくれたら。さすが激ボインちゃん。ありがとうございます。激ボさん。激ボです。1、2、1の折り返しも買って。初めてジャケ、ちょっと。ジャケ、ジャケっていうと北海道ですか。違う。鮭じゃないから、ね、鮭じゃないか、鮭じゃないか、ね、広島、広島なんだ、広島なんだ、はい、いやそんなにポロって出ちゃうもんなんだね、オープニングで、まあ、逆言えば緊張感がないってことだよね。緊張してます、とっても。いやでも地元の言葉でやるっていうのに大切だからね。だからもうリラックスしてるってことで、それはノブが実証してるからな。おめでとうございます。大村さん3年間的中です。そして森崎さんも当たってます。揺れてますね。幸先いいね。幸先いいですね、2人も当たって。皆さん実は今広島に、はい、今も住まれてる。そうなんですよ。広島から来たの今日。なんか広島の大学に通っとって、春休みだけこっちに出てきとるみたいな感じで。それは抜けないはずだ、方言が。そうだよね。そうなんですよ、まだこっちに来て1ヶ月も経ってないんで。そうなんです。はー、今日どうすんの夜。え、今日は普通にあの春休みなんで、まだ東京に行って、春休み終わったらまた学校に。どういうところに泊まってんのじゃあ今。なんかウィークリーマンションで生活してる。すごいね、それ楽しいね、なんかね。楽しいですね、なんか初めての一人暮らしですし、ワクワクしてます。1番から久保正志選手、以下ご覧の7名です。難しいね。1、4、5が3社、2、3、7も3社、6が短期です。2分線となっております。はい、森崎4、1、前と3、2、前。ちょっとなんか正さんからちょっとこそっとアドバイスをいただいたんですけど、1、2が逃げ粘れないタイプ。あー、垂れちゃうんだね。垂れちゃうタイプ。で、4がまくって、はい、ラインの4とか3に刺されちゃう。なるほど、そう。1、4に1000ポイントかけました。お、そこ厚めに、うん、はい、ちょっと4番の湯浅選手にちょっと注目してて、1、4来てくれないかなと思って多めにかけました、うん、そしてあと誕生日にもかけました。3、1、2ですね、はい。でも上手ですね、うん、もう一も、うん、呼吸コート上手いよ、うん、初めてとは思わないね。あれやってんな。実はみたいな、学校も行かずやってんな。そんなことないですよ。よっしゃー、素晴らしい。どんぐらい行ったの。そして皆さん初当たり。初当たり、初当たり、嬉しい。何倍だったの今オッズは。すごい行ったよ、ね、今一号26倍。 26倍。それに500。はい、500。えぐ、これは結構プラスになったんじゃないですか、うん、ね、プラスになりましたね。広島弁チャキチャキの女子ってあんまいないもんね。お、強みですね、うん、確かに。え、好きとか告白するときってなんて言うんですか。好きじゃけ。うわ言われたい。言ってきたの。そう言ってきたの。言ってきてないです、まだ言ってきてないです。あ、そう。いいな。でもその言われる相手も広島弁、広島の子だったら。あ、そうか、対して響かないのか。そうですね、それが普通なんで。え、じゃあこれはこれ何って言ったのに、それはジャケットだよっていう時は。ジャケットだよって。俺はジャケットジャケだよ。ジャケットジャケって言いますよね。それジャケットジャケって、それジャケットジャケって言います、言います。そんな時あ
あります。これは何、これは荒巻ジャケだよっていう時は荒巻そんなこと使わないけど、荒巻ジャケジャケ荒巻ジャケジャケですかね。1番から牧田健也選手、以下ご覧の7名です。1人が2社、536が3社、47が2社の3分線となっています。こんな感じで、なんかすごい買ってる。もうあと 2回ちょっとしかないので、ちょっといっぱい買っちゃおうと思って。売り上がりに買う子だ。買っちゃいました。1と5がでも強いなって思ったので、2社単で1と5と、あとは3連単の方は1だけにしました。おめでとうございます。すごい、じゃあ間違いない。最高1、2、98%。おー、すごい。はい、